はい、マッスルです。本日魂ネーション2020の開催記念商品が届きましたので、そちらをレビューしていきたいと思います。それがこちらです。メタルビルドディズニーガンダムソウルレッドバージョン魂ネーション2020、ありがとうございます。購入予約日にかなりウェブが混んでたんですけれども、なんとかカートに入れて購入することができました。商品が届きましたので、これから早速開けていきたいと思います。はい、箱がこちらですね。ディスティニーが武装する装備がプリントされてますね。魂ネーション2020、いやすごいですね。じゃあ実際に中身開けていきましょう。箱自体はマット素材になってますね。すごい触り心地いいですね。はい、箱はこんな形ですね。はい、横、背面にはディスティニーの名シーンでのポージングがしっかり収まっております。開封していきたいと思います。はい、中身がこちらになります。はい、一つずつ見ていきましょう。まずはこちらですね。取扱説明書が入っております。後ほど中見ていきましょう。はい、まずこちら光の翼の左右パーツが入っております。続きまして、バックパックとビームシールドとサイドアーマーだったりとか、その他の付属商品が入っています。ものすごい構成ですね。最後にこちら、中身はディズニーガンダムですね。じゃあ中開けてみたいと思います。じゃーん、おーすげー、こんな感じで入ってるんですね。台座だったりとか、各種の装備アイテムだったりとかで、ディスティニーガンダム、こちらがディスティニーガンダムですね。うわー、私初めてメタルビルドを購入したんですけれども、魂ネーション2020の開催記念商品として、抽選販売しておりましたので、実際に TNT 店舗さんの方にもお伺いして肉眼で拝見したんですけれども、いやこれ絶対欲しいなと思いまして購入したんですが、初めて手に持ってみてものすごい重いですし、すごく精巧に作られております。色合いもすごくマットな感じになっておりまして、背中もこんな感じですね。はい、横ではパーツが様々ついておりますので、早速設置して組み立てていきましょう。ここからはバランスがすごく難しくなってきましたので、台座ありがたいですよね。台座を使いながら光の翼をつけていきたいと思います。はい、組み上がりました。だいたい30分から1時間くらいかかりましたね。メタルビルド初めて触ったんですけれども、ダイキャストと言われるずっしりくる素材を使っていることもありまして、重厚感がですねとにかくすごかったです。組み立てもそこまで難しくはないんですけれども、ちょっと壊れないようにだったりとかっていう注意点がありますので、丁寧に組み立てると問題ないかなと思いました。他にパーツとしましては、ビームライフルだったりとか、ビームシールド、あとはアンチビームシールドなどもついております。丁寧に作られてますよね。
で今回のディスティニーなんですけれども、光の翼のところに光を当てると、まあ、虹色に輝くという嬉しいギミックが隠されております。光当ててまいりましょう。どうですか、わかります？この虹色に輝いてる感じわかりますかね。光当てるとすごいですね。正面の顔も光を当てるとより神々しくなっております。左右も見ていきましょう。横はこんな感じですね。はい、後ろ、うわ後ろもすごい。はい、横、はい、正面という形ですね。もう正面もアップで見るとすごい圧巻としてますね。アップで見るとこんな感じですね。メタルビルドを初めて購入したんですけども、満足度100点ですね。初めての方にもぜひおすすめ商品だということが今回しっかりわかりました。今回とてもメタルビルドの商品が良かったので、また今後もメタルビルドの商品を購入した際にはレビューしていきたいと思います。ということで以上、マッスルでございました。バイバイ。